あれロッキーは OK 僕はこう語りますよ。なんかね、巡業もあってその楽しみの一つにね、やっぱ地元で試合するってのがあるんですよね。なんかやっぱこのここの空気をするとね、なんか思い出すんですよね。なんかここの空気がね、やっぱ染みるんですよ。昔ね、新日本のプロレスラーになったやろって言ったね、思ってたあの頃の気持ちがね。で、今日メインじゃないですか。夢かなってなって思うんですけど、ただね、その夢にはまだ先があってね、そこからまた自分らで作っていかなきゃいけないわけですよ。ってことで、翔くん優勝すっぞ。さっき俺たちの試合の前、どっちが勝ちましたか？高木慎吾、藤組、10点で並んでるんじゃないですか。でもね、まだまだ俺たち望みは捨ててねえよ。